はいどうも、速稼塾の久保でございます。本当に2、3日前ですけども、突然ですね、地震が関東、東京、埼玉中心にドカーンとね、震度5弱ですか、そして震度5強ありましたよね。いや、それでね、やっぱりね、多くの方が右往左往したと思いますし、まあまだ復旧してない部分もあったりとかね、ご不安な毎日を送られてるのかなと思います。その辺は本当に、お見舞いを申し上げたいと思います。私もね、今広島に、おりましてですね、他人事ではないなといつも感じるところがあるんですよ。でも、ちょっと不思議なのがね、やっぱり記事にも出てたんですけども、一体ね、東日本大震災の時の、教訓は何だったのかなというふうに思うんですよね。あの時も東京ではビルが崩れたりとかね、なんか壁が剥がれ落ちたりとか、一定の被害が起きたりとかね、ご不安な日々、帰宅困難したとかあったと思うんですよ。でもあれから10年経って、あの時にもしね、経験したことを生かしているなら、今回ここまでの混乱にはならなかったのかなっていうところもあるんですよね。その辺を思い出しながらちょっとこちらの方で考えていきましょう。首都圏震度5強、都市基盤脆弱さ露呈、10年前の教訓生かせずということで記事が出てますよね。確かに皆さんね、いろんなことで思い返したものがあったと思うんですよ。例えば食料や水の備蓄ってできてましたか？ドキッとしたと思うんですよ。あれ、しまった、準備しようと思ってたけどやってないわみたいなね。避難経路はどうだったでしょうか？出勤に対する体制はどうだったでしょうか？こういう時だからこそ、私たちがこの1年2年で学んだね、リモートってものを活かしていればよかったんじゃないかなとか、地方にそもそも生活の拠点や仕事の拠点を移せたはずなんですよね。で、私たちはね、何かっていうと以前の暮らしに戻りたいと思っちゃうんですよ。新しい暮らしに向かうんではなくて、以前の暮らしに戻ろうと思っちゃうんですよね。安倍総理がこんなことをね、現役時代に言われてました。新しい生活様式と。でも私たちは今一瞬リモートワークに移ったんですけども、やっぱり出勤に戻っていってしまったりね。それからホームワーク。学校の教育を家の中でリモートでやっていたはずなのに、でもやっぱり今また通学に戻ってますよね。これは一体何なんでしょうね。ということで、これから私はね、南海トラフってものをちょっとね、考えながら、今度こそしっかり準備をね、していこうということで、皆さんと一緒にこういう考える機会を設けたいと思います。お付き合いくださいませ。はい。ではまずね、南海トラフシミュレーションからいってみますよ。勃発時期なんですけども、これはね、ほとんど決まってるんですよ。近いですよ。2025年から2038年です。で、おおむねもう2022年になるでしょ。ってことは、私が今、49歳の誕生日を迎えようとしてますけども、私が50代の前半には必ず来るってことなんですよね、これね。で、京都大学かどっかだったんですけども、研究者の方言われてました。2035年、プラスマイナス5年の間には必ず来ると。2030年から2040年の間には、この南海トラフがドカーンと日本列島を襲うってことですよ。その被害は、こういうふうに試算されています。死者32万人。想像つきますか ?32 万人。私の住んでいる町、近くに尾道市ってところがありますけども、尾道市の人口はおよそ17万人です。私が住んでいる福山市が48万人だったかな、うん。そう考えていくと、一つの市区町村が潰れるぐらいの人数がお亡くなりになるってことなんですよ。で、お亡くなりになる方だけじゃなくて、怪我をされた方とか、出勤できなくなっちゃった方、会社が潰れちゃった方、お店が経営できなくなっちゃった方、そして帰宅困難になる方、怪我をされた方、もろもろ被災者と言いますけども、被災者はなんと日本人人口の半分、6000万人に及ぶということですよ。ちょっとゾッとしませんか？この数字を見て、そして東日本大震災の経験を踏まえても、阪神淡路大震災の経験を踏まえても、まだ私たちは前の暮らしに戻ろうとして、次の準備を怠るんでしょうか？はい。で、南海トラフの被災地区は四国、兵庫、愛知など10都道府県です。震度7です、ここが。震度7というと私たちは人生で多分経験をそんなに何度もすることがないような衝撃を受けます。ちなみに震度7がどういう状態かってことがもう分かってます。はい。歩行は不可能です。歩いて移動はできませんので、四つん這いでよろよろと揺れる中でですね、いろんなものが落ちてくるかもしれない中で、もう本当にね、ワンちゃんみたいにね、一歩、一歩、ワンちゃんじゃないですね。それこそ、1歳の赤ちゃんみたいに、やっと歩くような感じです。ね。
歩行速度は非常に遅いです。当然ですけども車なんて動かせませんよ、ね、ひどい感じですよ。震度7になると交通インフラや水とかね、光熱インフラは遮断または破壊による機能停止を起こします。ですので私たちは電気、水、水道といった当たり前に毎日スイッチを入れればまたはね、蛇口をひねれば出るものが全てなくなるということになります。お風呂も当然入れませんし、洗濯もできません。靴下脱いだらもう替えがありません。そういう状態になります。ハンカチ使って汚れたらもう替えのハンカチありません。そういう日常が急に来るってことなんですよ。そして携帯電話皆さん大事にされてますけども、残念ながらインターネットとか携帯電話の基地局は機能を停止しますので使えません。だから検索しても LINE ももう使えませんよ。 LINE も使えませんよ。 Twitter もダメですよ。だって基地局なくなるんだもん。どうやってインターネットの回線媒介するんですかってことになるんですよ。そのぐらいのことが起きると考えた方がいいってことですよ。これが全て全地区に起きるとは言いませんけどもね、このぐらいの覚悟がいるってことですよ。まだまだ他にも震度7に起きる弊害とかね、被害っていうのは甚大なものがありますけども、今日はこの辺でちょっとね割愛させていただきます。でこんな現象も起きます。例えば屋内にいる人、家具は倒れてきます。タンスとかね、だからちゃんと固定しておきましょう。で足が多発しますよ。タンスがドーンと倒れてくれば、その重さによって死んでしまう方とかね、ちょっと骨を折っちゃったりとか捻挫をしたりとかね、大変なことが起きます。本当にそうなると今度ね、避難もできなくなります。ですよね。でオフィス内のコロ付きの椅子、ね、コロコロがついてる椅子があるでしょ。あれもズバーっとね迫ってきて狂気化しますし、座ってる人はその座った状態のまんま壁に叩きつけられる恐れもあります。怖いですよ。そして先ほどのように交通インフラが麻痺しますから、食料とか水の配給は1ヶ月前後全域で停止されます。要するに配給不能になるんですよ、ね、ヘリコプターから落とすにしても何往復してもそれ1000世帯1万世帯に十分な水食料を送ることは不可能になります。災害救助者ね、自衛隊を期待するかもしれませんけども、どうやって被災地に入るんですかってことと、じゃあ自衛隊のね派遣人数も限られてますよ。例えば500人の、まあ大部隊が来るにしても500人ですからね。500人で10万人20万人を、いやもっとですよ、100万人200万人とか300万人500万人場合によっては1000万人に対してどのぐらいのフォローができるかってことですよ。南海トラフでは一つのね、試算によると各都道府県に派遣される自衛隊員は2人が限度というね、そんな数字もあるんですよ。2人で何をするんですかってことですよね。当然自衛隊員さん自身も被災されます。ご自身の家族もいるでしょう。その中で私たちは自衛隊に大きな期待はできません。そうなるとどういうことになるかというと、3つ目ですけども、自衛隊他治安維持もほぼ不可能になります。治安維持が不可能になるんですよ。犯罪起き放題ですよ、うん、まあ極端に言うとね。そうなるとね、地域の協力と正義感だけが頼りです。個人的な正義感だけが頼りです。ですので声が大きい人とか体力のある人がおそらく自主的な正義感でね、地域を統治する、まあ、もしくは支配すると言ってもいいでしょうね。それ以外に力の弱い人の声を聞く余裕はもう誰にもなくなるんで、話せばわかるっていうそんな時代じゃなくなるってことですよね。南海トラフはそのぐらい人のモラルを変えていきます。はい、まだ怖いですよ。南海トラフによる被害総額は200兆円から1200兆円というふうに試算されています。これはね、どこまでを南海トラフの被害と見るのか、何年先までを南海トラフの被害と見るのかによっても幅ができるんですけども、ドカーンと起きた瞬間におそらく200兆円を失われて、それからじわじわとドミノのようにね、南海トラフが起きたことの影響が次の影響次の影響というふうに伝播していって、結局1200兆円ぐらいは損失を受けるんじゃないかなというふうに私も考えております。地震の被害は人類史上上限にまで高まるというふうにも言われてるんですよね。少なくともマグニチュード 9.1 以上が予測されます。ちなみにマグニチュードって10がないんですよね。まあ話によるとマグニチュード10って、まあ、地球規模でなんかねとんでもないことが起きるということらしいんですけども、詳しくは皆さん検索してみてください。私もマグニチュード10は検索したことがありません。はい、それでですね、関東圏から九州圏までの広い地区が震度5弱以上で数ヶ月の余震を警戒する必要に迫られますから、本当にね、いろんなね移動とか
支援しようと思ってもこんな危険な地域にはちょっとね入れないですよね。まあ日本の治安維持は日本人がするとしても、でも今までのようにね海外からの支援はほぼ期待できませんよ。だって他の国の人がね、なんで二次被害の恐れがあるのに余震がまだ来るかもしれないのにわざわざ自分たちの生命や予算を使って日本を助けに行く必要があるんだってことになっちゃいます。これはね、ほぼ全ての国があれじゃないですか、同意するんじゃないですか。どっかの国が行くみたいなことじゃなくて、ちょっとまだ危険だから行くのはやめようよっていうふうに話し合って成り行きを見守るみたいなことが起きるんじゃないかなと思うんですよ。で、日本人は強い、災害から何度も立ち上がってきた、だから大丈夫だみたいなね、こんな楽観論が世界を取り巻いて、まるでね催眠術のように海外支援をまあはばからせるんじゃないかなと思います。で、まだあります。災害支援がなぜ海外から来れないのか。津波ですよね。こういうふうになります。津波、30メートル級の津波がおよそ3分で沿岸部および陸上に到達します。南海トラフはこういうふうな影響が出るということです。避難はほぼ不可能。避難っていうのがね、ここはちょっと字が違いますね。避難はほぼ不可能です。ね。で、ちなみに分解すると、宮崎でも16メートルの津波、静岡でも25メートルの津波、高知に至ってはもう直撃ですからね、34メートルの津波、これが3分以内に来るんで、避難する方は、おりません。避難は不可能です。だから被災者が6000万人も生まれるわけなんですよ。東京、大阪、愛知などの都市はその機能を麻痺させます。要するに機能停止になりますね。もう国会も行われません。そもそも国会議事堂に来れないですよ。ね。それから各都道府県の自治権が発動されるでしょう。ね。こういうふうに国単位での行動ができませんから、まあ緊急避難的に各都道府県で知事がその、各都道府県をね、まとめるための治安維持とか新しい生活様式を発動して都道府県単位でラジオなどを中心に発信することで、まあなんとかね体制を立て直すような形になるでしょう。ですから県を越えての災害支援とか移動ってのはまあもう不可能だと思った方がいいですよね。で、この時のために極秘指示が南海トラフ時緊急マニュアルに移行するんじゃないかなというふうに言われております。つまり南海トラフに対しましてはもうすでにですね、各都道府県知事に南海トラフが起きた時はこの指示を出しなさいというふうな極秘の通達がもうすでにあるんだろうなというふうに考えられます。これはね、なんでそういうふうに言えるかってことはまた別の動画でね説明していきますね。で、その他の現実なんですけども、ご覧ください。ほぼ全ての病院は当然ですけども機能を停止します。医師や看護師はそもそももう出勤が不能ですよ。医師や看護師自体も避難しなくてはなりませんし、自分たちの命を守らなければなりませんから、とてもじゃないですけどもね、病院勤務なんてのはやってられません。そもそも、病院がもうすでに電気も失われ、水も出ない。そんな状態で、何の治療も診察もできないっていう状態になってます。ただ、人々は、とりあえず病院にっていう形で、混雑する病院がね、予想されます。そこでは、医師や看護師、当直の方、ものすごく、こき使われてですね、モラルを問われて、ノイローズ状態になってしまうんではないかなと思います。だから医師や看護師の方にも、もうこういう時にはね、あまり多くを期待できないってことです。そうなるとどういうことになるかっていうと、入院中の基礎疾患者ですとか、乳児などの生存補助が必要な生命は、数日以内への死亡へとリスクが高められます。当然ですけども、保育器の中にいる赤ちゃんとか、きちんと見てくれるようなね、産科医の先生とか、十分もう確保できませんし、そういう方も自分たちの生命、食料、水を確保するために、自分たちが生き延びるために保育とかやってられないでしょうね。で、入院中の基礎疾患を抱えている方ね、糖尿病の方とかはもう本当にね、透析は受けられないでしょうね。もうね、当然入院手術を受けている方はそのまま放置される可能性が高いです。はい。で、介護事業所も似たような状況になりますよ。要介護者の介護は各所で放棄されます。ね、そもそも従業員が施設へ出勤できないでしょ、もう。自分たちがどっか生命を守るために逃げなくてはいけませんし、食料水の確保はいるんですよ。で、介護事業所に食料やインフラ、そして補助資源はそんなにありません。一日も経てばすっかりなくなるんじゃないですか。じゃあ介護事業所でできる介護って何がありますかってことなんですよ。多分ないでしょ。で、それにつれてみんなが何もできなくなるんで、意欲とモラルは圧倒的に低下します。もはや
自分一人でやっても何もできないってことにお互いが気づいて、自分一人の生命を守るため、そして自分の家族をね、なんとか守っていくために、それで精一杯になってきまして、こういった便宜上仕事でやっている介護とかね、医療ってものに対して、自分のリソースを振り向ける、そんな余裕はもうなくなります。それはもう今からでも予測できることだと思いませんか？残念ですけども、これはこういう時にも、普段通り出勤して、職務に従事してくれるっていうふうな期待は持てませんよ。介護事業所に勤めてる職員さんだって、一人の国民であり一人の市民ですからね。自分の生命や家族を守ることが何よりも優先されるというふうに考えなければなりません。ですんで、介護の事業所に、もしね、入られてる方、利用者さんがいらっしゃいましたら、利用者さんは家族に守ってもらうしかないってことになります。さあ、家族の方いらっしゃいますかね？病院に入院されてる方、その他、家族が守ることになりますけども、専門知識も資源もない中で家族がどのぐらい自分の身内を守るために一生懸命になってくれるでしょうか。普段からそんな覚悟してるでしょうか。はい。結局こうなるんですよ。一部の自己生存可能な人の個人的な正義感のみが頼りになるんですよ。南海トラフ起きるとね。だから体力があって、声が大きくて、食料をしっかりとこういう時のために確保していて。で、機転が効いて知恵が効く。こういう人が自分の望んだ人だけを生き延びるさせるために力を発揮するってことになりまして。あとね、まあ言い方ひどいですけども、足を引っ張るような方っていうのは助けないっていう選択をする恐れがあります。なぜなら、助けられる人だけを助けて、助けられない人、助けるのが難しい人に、もうすでにエネルギーを割く余裕はこの時なくなってるんですよ。ですんで、犠牲をどんなに払ってても、自分たちは次の世代のために生き延びていくんだという正義感がムクムクと出てくるでしょうね。そしてそれを止められる人は誰もいません。もしそれに反論する人がいたら、じゃあお前がやれよっていう話になります。自分にはそんな余裕はないと。正義感ぶって人にあれこれ しろとかね、あれをするなとか言うんだったら、お前がやってみろっていうふうな論争になるでしょうね。で、ちょっともうちょっと恐ろしいことがあります。直接の被災を免れる地域っていうのが当然あります。南海トラフっていうのは、関東から九州までを襲う地震ですから、東北から北海道までの一部地域っていうのは、おそらく直接の被災を免れるでしょう。でも、被災地になかなか入っていけるとは思いません。まあそもそも、統率が取れてませんし、指示系統はもう断裂しますんで、政府からの順序だった避難要請っていうのは出せませんしね。各都道府県の自治に任されているときに、もはや流通が寸断されたときに、各都道府県内の食料事情とかリソースを回復させるだけでもう精一杯だと思うんですよ。まあ、そうなるととてもじゃないですけどね、北海道や東北の方に南海トラフの被災地区の支援を仰ごうと思っても、これはね、誰も頼めないし、行く人はほとんどいないと思った方がいいでしょうね。その代わりですね、この地区には海外からの南海トラフ地域への支援の拠点ができる可能性があります。これは何らかの法整備を飛び越えて、とりあえずここに仮設住宅を作ってね、その住宅から海外の支援組が定期的に被災地に応援に入るんだみたいな形になるかもしれませんけども、これがね、実はね、巨大なリスクになるわけですよ。ね。緊急避難的に、こういった東北北海道に拠点を設けて、基地を設けて、そこから食料なり水なりの供給をするという善意のもとに入ってきた世界中の、もしくは一部の国の、まあ、人たちがね、何をするかということなんですよ。これは悪いことを考えますんで、気を悪くしないでいただきたいんですよ。海外からこうやった時にね、災害救助に入ろうとしている方は悪く思わないでいただきたいんですが、リスクの観点だけ申し上げますと、戦場になる可能性があります。例えば、違う主義主張を持った国の人たちが、拠点争いに躍起になるわけですよ。ここはうちの国が、支援の拠点を作るんだ。ここはうちの国が、支援体制の施設を作るんだってことになって、土地の取り合いになりますよね。それが、ある意味戦場化します。なぜなら、そういうふうに、非合法的に、緊急避難的に海外から日本に拠点を設けた国っていうのは、その拠点から永遠に去っていかない可能性があるんですよ。これわかりますかね？そのまんま、日本を侵略しようという、そういうふうなチャンスになるってことなんですよ。他国の治安維持下に陥る可能性が高くなるってことですよ。ですんで、おいそれと北海道や東北に、海外の支援事業とは言ってもね、
その拠点を設けることってのは慎重にならざるを得ないと思うんですよ。ただね、そうは言っても日本人を助けようっていう運気は残った国民に高まりますんで、多分これはなし崩し的に他国のそういった支援拠点ができるでしょうね。で、そこには当然一定の銃器や武器、弾薬、食料、水も持ち込まれますんで、戦闘可能領域になります。そういったところに対立している国々が混在したらどうなると思いますか？はい、これはね、インターネットで拾ってきた2050年の極東マップですけども、西日本見てください。東海省というどこかの国の一省庁になってしまいますよね。つまり東海っていう地区に指定されて、ここには日本人が基本的には住まなくなります。で、日本人が押し込められて住むのは東日本、日本自治区ってあるでしょ。一定の自治を許された日本ではないどこかの国の一自治州になるってことなんですよ。で、今ね、ありますよね、モンゴル自治区とかね、あれと同じ扱いになりますよ。今までお話してきた内容とここがつながると思うんですよね。まあ、そうなるとね、こういうふうになるんですよ、最後のオチとしては。もうすでにこの頃には独立国家としての権限は消滅して、他国の支配下のもとにある日本自治区として日本人は生きることを細々と許されるということになります。災害復興の縁もあるし、ご縁もね、ご恩もありますし、それから日本はもともと資源がありませんから、自力で立ち上がることは今度こそ不可能になるってことです。まあ、考えられなくもないストーリーということで申し上げましたけども、このぐらいを予見してですね、私たち国民一人一人が自分を守ること、そして周りの人を守る余力を今のうちにつけておけば、こういう恐ろしい未来は来ないんじゃないかなと思いますけども、現実今回東京で起きた地震ね、じゃあ準備していた方っていたんですかってことになっちゃうんですよ。私たちは何度もね、災害に直面して、そのたんびに、あ、今度こそは平時にいろんな準備をしておこう、海外にいつでも行けるような準備をしておこうと思うんですけども、喉元過ぎれば暑さ忘れるではないんですけども、結局地震が落ち着けば元通りの暮らしにたどり着きたくなるんですよね。でも本来私たちが向かわればならないのは未来の新しい、世界なんですよね。そこに皆さんと一緒に入れることを私も望んでいます。未来の新しい日本、それがね、どこかの国の自治区ではなくて、やっぱり日本は日本のまま、私たちの主権がね、私たちの主権がそのまま守られる独立国家としての日本、そういった未来に皆さんと一緒にまたね、入れればいいなと思ってるんですけども、どのようにお感じになったでしょうか。それでは本日は以上です。